イロが手を挙げる。目の前にはマシューライト、エバンス対ユトフ、体を当てていってキックアウトのパスが通りません。エバンスと佐渡原はしかし早めに戻っていました。ウリュークルッと回ってボールはマシューライトへ、スリーポイントが決まりました。さあいい形で攻撃を終わることができるか、タイムアウト明け、おっといい確認があった、青木が決めました。続けてこの得点を許さずに自分たちの攻撃につなげられるか、あっとチャンスがありました。ターンオーバーから字が湧くようなアリウープ、第1クォーターには寺島とソットのこの2人であったんですけれども、やり返されましたね。そうですね、許さずに自分たちの攻撃につなげられるか、あっとチャンスがありました。ターンオーバーから決めてきたのはディアロー、やり返しましたね。そうですね、ブラクシア寄ってきてドライブ、ここはブロックしましたディアロー。ユトフからマシューライト、スリーポイント右に拳作りました。ハイソット選手の加入によって相手プレーが実現してますね。そうですね、またカバーしてくれるという大きなメリット精神的にもあるかもしれません。ライトのスリーポイント、ウーデに入る、ウーデにダブルチームで行く、小沢ボールが回ってライトがスリーポイント、許さずに自分たちの攻撃につなげられるか、あっとチャンスがありました。ターンオーバーから決めてきたのはディアロー、やり返しましたね。そうですね、見事に緩急つけてきました。さあ京都のポゼッション、早いタイミングでユトフが打ってくるスリーポイント、そしてエンドワンです。マシューライト今日ここまで18得点。ディアロのスクリーン、スリーポイント積極的に打ってきて、これも決まっています。エヴァンスの返しか、ブロックディアロです。いい流れを作っている京都、スリーポイント払った、小沢ようやく来ましたね。小沢来ましたね。広島は80点到達、81対72、ライトがディアロに指示を送りました。そのライトがスリーポイント、ここも沈めます。素晴らしいですね。素晴らしい、リバウンドマーフィーが触る、ただマシューライトにボールが入ります。ディアロに渡った、